ですな、フェリーアイランド、なんかね、キャンプグラウンドと、駐車場があるみたい。だから、宿泊というか、オーバーナイトする場合は、キャンプグラウンドの方でお金払わなくちゃいけないみたいなんだけど、どうもフェリーアイランド、ただ釣りをするだけならクラシファイルウォーターでもないし、で、今の時期、候補と、スティールヘッド。ただね、その2匹いけるみたい。ただね、沈める必要ないってさ、シンクティップも T8、重くて T11 で、30 inches? もう本当に30センチ、40センチぐらい沈めて、あのノンウェイトの、アンウェイトのフライを沈めるだけでいいってさ。フィッシュアン、フィッシュテイルズフライタックルショップです。お、なんかスチールヘッド始まっちゃいそうだよ。